足がなくなってます。本日は去年の4月にも来た本栖湖キャンプ場に来ました。設営が終わったんで、これでちょっと休憩しようと思います。今から昼ご飯です。今日は、本当はね、ご飯を炊いてなんか食べようかなと思ってたんですけど、おかずになるものを買い忘れちゃったんで、今日はね、インスタントラーメンで。ということで、今から昼飯に取り掛かるんですけど、とりあえずね、いろいろ準備終わったんで、いただきます。乾杯。格別だね、ほんと。ラーメンに使う薬味ですね、ネギを刻んでいきます。こんなもんかな。オピネルちょっと前に研いだんで切りやすい気がする。こんな感じで、よし、醤油沸いた。明らかに設営までは時間が早くなった気がしますね。初めてのソロキャンプはね、今日と同じ場所でしたけど、前は結構サイト全体で見ると真ん中あたりだったんですけど、今日はね、奥まったソロキャンに最適な場所が取れましたんで、ちょっと少ないからひっくり返して、ということでできました。あ、大事なもんを忘れておる。一味唐辛子ね。これは味噌ラーメンには欲しい。いただきます。こぼしちゃった。うまい。インスタントラーメンが2倍増しだね。
ごちそうさまでした。いやー、小足りないですね。一応今日のね、キャンプは、なんとなくテーマを決めてまして、1番は焚き火。焚き火がやりたい。で2番は料理ですね。明日、ダッチオーブン使ってね、料理しようかなって思ってます。あとは、いつものことなんですけど、炭火焼肉ね。今回ちょっと炭にもいつもよりちょっと高い炭を買いましたんで、ちょっと楽しみです。煙してそうだな。今回からのニューアイテムでございます。ロゴスの焚き火シートです。ここは大丈夫だと思うけど、前に結構枯れ草が多いキャンプ場で少し燃え移っちゃったことがあったんで、ね、これがあれば安心して焚き火ができると思います。耐火性なんでね、焚き火をしようかと思います。久しぶりの松ぼっくりの登場ですね。どこまで映ってんだろう。こんな着火スムーズなの初めてじゃない。てかフェザースティック作ったのに結局使ってねえよ。これはちょっと怖いね。風が、テントがやばい。急に鎮火したな。いやー、いいっすね。今時間が4時20分前ですね。13時、15時40分ってところですけど、今回備長炭買ってきたんで、焚き火をねこれに移して火を、それで B6 くんで焼肉をしようかなと、そういう今日は魂胆でございます。ということで B6 くんをセッティングしますか。いや思ったけど、10月のキャンプ以来なんで出すのが半年ぶりですね。
一晩これじゃ足りないかな。車にまだあるんですけど。うわぁ、備長炭ついてねえ。よし、一番でかい薪についた臭いんで、こいつをちょっと、で重くそ目に煙が直撃しました。やっぱでも焚き火ってあったけえな。さあどうですかね。これはさっき乗せたばっかか。全然火入んないね。やばいわ。これはいい感じ。あれ、もうちょっと乗せなかったっけ。これもいい感じ。大丈夫そうなんでね、こっちでね次の作業に入ろうと思います。今更ながら初の炊飯ですね。コッヘルでお米を炊いてみます。もう多分1時間ぐらい給水してるんで、石探してこないとダメだね。ここら辺はね、溶岩があちらこちらであるんですけど、これで重しにしようと思います。はじめちょろちょろ、中パッパ、赤子が鳴くまで蓋は取るな。本当にこんなことした方がいいの？飯盒炊飯でこんなことしたことねえよ。これもう下焦げてるやんけ。これで蓋を閉めると、よし、これでは炊飯の準備は大丈夫だと思います。自信がない。なのでまたこれで Vlog でね、焼肉を今日はしていこうと思います。最初のお肉です。なんかはみ出てる。じゃん。ちょっと寄ってるけど牛タンですね。それと金麦。あれ、火消えたかも。
とりあえず牛脂を、牛脂がつかみづらい。やばい。ロゴスの焚き火シートに牛脂が垂れまくってる。すごいいいやつさ。伝わんねえな。では最初の肉ですね。牛タン。この食感最高。うめえ。最高だね。てかね、今実は目の前から日が照ってるんでめちゃくちゃ眩しいです。うまい。もう一枚のせちゃえ。よし、いけるべ。うまい。よいしょ。繰り返して蒸らしですね。マイクつけるのまた忘れてましたね。今日は風がちょっと強敵だね。陣馬型山ほどではないけど、牛タン食い終わっちゃいますな。そうだ、炭を右側が超強火になってるね。切り込みを入れないとね、紙にちぎれますよ。米が蒸らし終わったらね、次のお肉に米も食べたいんですけど、あとね3分ぐらいですかね。ちょっと一度網をきれいにしましょう。ちょっと安定感ねえな。怖えな。こういう時は一度地面に下ろした方がいいかもしれないですね。そろそろ待ちわびたお米の時間ですね。果たして出来栄えはどんなものか、ここで蒸されております。よし、タイマーが鳴りました。では開封しましょう。
焦げすぎやないかい。焦げすぎやないかい。大事なことなので2回言いました。とりあえず食べてみよう。ちょっとおこげの味が強すぎるな。せっかくね米が炊けたんですけど、てんやわんやしてました。次のウィックです。これ花火なんですけど、ビニール袋にまとめられてちょっとかわいそう。味付きの花火見えないね。まあいいや。うわ、ハラミ。そして隣は、はい、デブの味方トントロです。共食いという声が聞こえそうですよ。3本目です。この焼肉のタレね、ニンニク大好きなんで、つってもこれもニンニクが全然ないんですけどね。焼肉はニンニクがっつりで、明日口が臭かろうが関係ありません。よし、食えるぞ。タレをジャンピングさせないとね。やっぱりお米失敗。いやー、お米うまく炊けないな。でもうまいよ、肉が。あ、そうだ。こっちは乾杯まだったから。煙たいね。煙臭くなっても焚き火は最高なんだよな。ということで、あんたたち行くわよ。いいわね。KP。KP どうもね。次はしいたけです。おう、任せた。
ガスランタンに火を灯しました。この豚トロを一回タレにつけてね、焼くと美味しいです。金麦なくなったんでね、今からキャンプだと初めての芋焼酎飲みます。多分初めてですね。寒くなってきたんで、ここでお湯沸かしてますね。ここはダイソーの網を買いまして、その上に乗っけてる感じですね。お湯が沸いたんでね、ちょっと寒くなってきたんで、芋焼酎お湯割りで飲もうと思います。もう寒い時はお湯割りが最高だと思うんでね、お湯割りいただきます。やっぱあったかい時はこれですね。ニンニクの風略が多分もうできたと思うんで、OK ですね。ニンニク焼けたんで食べてみたいと思います。おいしい。本日のメインディッシュですね。アメリカ産アンガス牛、白飛びしちゃってるね。アメリカ産アンガスビーフです。それでは焼いていきましょうかね。今からメインディッシュのステーキを焼いていきます。ちょっと火力が弱いな。そろそろね、お肉がいい感じなんでひっくり返そうと思います。よいしょ。いい感じに焼き色が暗くてわかんないな。暗いな。ステーキがいい感じに焼けてきたと思います。ちょっと切ってみましょうか。カメラ持ちながらだとうまくできないですね。断面は思ったよりちょっとあれだな、焼きすぎちゃったな。なんか草ついてますね。あれミディアムレアぐらいですね、これ。ちょっと食べてみようかな。最近ハマってるのが、ステーキはマスタード。何もつってないですけど。うまっ。うまい。いい感じにレア具合で。食感いいですね。美味しいです。